来週から萌さんがパーソナリティの音楽番組が始まるね。夜中の3時から5時まで生放送なんて、すごいよ。そう、私が文化放送の明け方の女、豊田萌。そんなにかっこよくないな。しかしまあ文化放送の番組多いね。真の癒着は夜ナイトじゃなくて文化放送？違う、実力でもぎ取ってきたの。こうなったら朝帯、昼帯も狙ってほしい。私、頑張っちゃう。頑張れ萌さん。ピクシスの夜空の下でミーティング。皆さんこんばんは、ピクシスの豊田萌です。皆さんこんばんは、ピクシスの伊藤美久です。この番組は私たちピクシスが月曜から木曜までの4日間、ビルの屋上という夜空の下で2人きりの秘密の会議をお届けしていきます。はい、ということでこの番組は毎日違った内容でお届けしていくのですが、今回はこちらのコーナー、占い師萌。皆さんから生年月日のデータと手相の写真を送ってもらい、それをもとに私占い師萌がガチで占いをしていくコーナーです。はい。いやちょっと前回私気づいちゃったんだけど、送ってきてる人若い人しかいないみたいないじったじゃないですか。言ってたね。でその生年月日書かないといけないから、ちょっとこう年がね上の方が、こう気使って送ってこないんじゃないかみたいな、ちょっとしかいじらないからって言ったじゃないですか、来ました。お、1977年生まれの方から、多分これ数え年でちょっと当たってるか分かんないけど、44、45ぐらいの代かなだと思います。ありがとう、ありがとうございます。ちょっとしかいじらないから安心して。では早速紹介していきたいと思います。ラジオネームエマタイトさんからです。もしさみきさんこんばんは。こんばんは。私の人生ピークは27の時で、そこからずっと下降してばかり。27ね。もしよかったら今後の人生の全体運など見ていただければと思いメールさせていただきました。今後の人生のアドバイスなどもいただけると嬉しいです。よろしくお願いいたします。いや、ほんとガチのお悩み相談が来てるよね。毎回思うけど、本当に萌さんに占ってほしい人が来てるよね。44の人生相談はガチなのよ。本当にどうなるんでしょうこれからっていうことですね。ちょっと全体運が気になってるということで、じゃあまずはみんなでね一緒に見れる手相の方で話していきたいと思うんですけど、ねヘマタイトさんね、マスカケ線あるんですよ。なんかマスカケ線珍しい、みんなないなのに、ここの人たち。なんかリスナー何人かいたよね、前にも。マスカケ線っていうのはね、この基本的に手相って生命線、頭脳線、運命線、素晴らしいでね、3つで分かれてる、すいません、分かれてるんですけど、それがね、くっついて1本の線になってるのがマスカケ線。ちゃんこさんもあるね。そう、これがお手本です。めちゃめちゃ綺麗なマスカケ線でございます。ヘマタイトさんあります。だからそれで言うとめちゃめちゃ幸運、運があるんだけど、それとともにこう災難を降りかかってくる手相なんですよ。苦労も多い、その苦労を乗り越えられるからこそマスカケ線って言われてるんですけど、まあだからもしかしたら人生うまくいってないっていうのは、逆にこの線というか生まれ持った素質に対してのその苦労が多くかかっちゃってるのかもしれないですね。なるほどね。でも乗り越えられてる人なんで大丈夫だと思うんですけどね。でここの人差し指かな、人差し指のここの部分にこういう線一本、こういう線ある。あ、クミコある。これね、マネージメント線と言われる線。へえ。ない、さっぱりですね。伊藤さんは何がずっとないから。何もない、何もないよ、ずっとないから。そう、これはマネージメント線といって、まあマネージャーさんっていうのもそのままそうだけど、自分のことをこうマネージメントできる。だからなんか自己表現とか、そのなんか政治家とか、なんかそういうのにも向いてる。で、ヘマタイトさんあるんですよ。で、ある上になんとですね、ここにね、ハッシュタグのように、シャープの線があります。ほうほう、ヘマタイトさん。これは、生殖門っていう指紋で、教師だったり、なんかインストラクターだったり、何か人に教える立場の職業の人に向いてるっていう感じですね。だからもしかしたらヘマタイトさんはそういう何か教えるっていう立場にいる人なのかもしれない。だからヘマタイトさんはめちゃめちゃなんかそういうちょっと人の上に立つというか、教えるっていうのが向いてる人です。で、ここのね、運命線もね、途中からこう二股に分かれてるんで、ちょっとなんか海外とか、
これから先あるかもしれないですよ。まだ人生長そうです、長生きもしそう、手相すっごいしっかりしてるし生命線も長いし手相的にはめちゃめちゃ強い人ですね。でちょっと生年月日の方から性格とか今後の全体的な運を占ったんですけど2週に1回じゃ増えないか2週間前が増えないかな。はい、ヘマタイトさん、ちょっと今年来年さ来年ちょっとそこまで良くない、その全体の運気としてね。でも2025年の時に幸運率は 70% になります。おー高いですね。だめちゃめちゃこの時にまだ結婚とかしてなかったらおすすめで2027年が一番人生で最高潮です。うわ、幸運率が 90% になるので、すごい。で51歳あたりかな、数えてあってたんですけど、いやでも男性はそれぐらいが一番かっこいい時期ですから。そうだから、もしかしたらそこから何か仕事で成功する、財を成す、結婚とか、なんか新たな何かめちゃめちゃいいことが起こるので、うんうん、ちょっと今ちょっとあんまりうまくいってないなって思う時期かもしれないけれども、ちょっと2027年まで待ってください。めちゃめちゃいい。あとあのグループ行動でするよりは孤独な方がいろいろ成功するタイプです。なるほど、かっこいいですね、一匹狼、はい、あとセンスもいいので、病気は骨折系気をつけてください。骨粗しょう症とか、ね、骨系にちょっとこう、そんなことまでわかんない、弱い生まれなのでちょっと 骨には気をつけてください。骨系は年齢重ねればみんな気をつけるべきで、あるんですよその生まれ持った星のもとでいろんなものがあるんです。あるんですね、うん、はなるほど。胃が弱いとかいろいろあるんです。みんな胃は気をつけてはい、というわけで皆さん頑張ってください。はい、ということでこんな感じで萌えさんに占ってほしいという人は生年月日などの基本データと手相の写真も送ってきてください。以上、占い師萌えでした。ではここで一曲おかけしましょう。ピクシスでポップアップドリーム。ピクシスの夜空の下でミーティング、ピクシスの夜空の下でミーティング、そろそろエンディングの時間です。番組ではリスナーの皆さんから私たち宛てのメッセージ、そして各コーナー宛てのお便りをお待ちしております。メールアドレスはすべて小文字で pixis_rf@joqr.net、 pixis_rf@joqr.net。 ピクシスの綴りは pyxis です。はい、ということで第413回目の放送いかがでしたでしょうか。いやー、もう占い師としても立派になられてきましたね。私どこ目指してんだろうってここにいる全員が思ってるイベントやりたいな。そうだね、占いイベント、直接占うイベントやりたいな。占い師じゃん、ゲッターズじゃん弟子入りするか、すごいじゃん。ゲッターズ萌え、ゲッターズ、もういつの間にかここにこうマスク、アイマスクつけてる萌えさんが来るかもしれないね。やるか、楽しみですね、はい、今夜はこの辺でお別れです。ここまでのお相手はピクシスの豊田萌衣とピクシスの伊藤美久でした。また明日この屋上で会おうね。バイバーイ。